然違う景色になるということでですね、目を近くしているとこういう動きでもわけわからなくなると。ただ冷やしチャートなんかで見てみるとですね、まだ5日移動平均線、最近5日間の価格終値の平均値を割り込んではいないというところで、上昇トレンドは継続しているのかなというようなところですね。上昇トレンドが継続しているのであれば、日々の値動きに振り回されてはいけないということなんですか。そうですね、この取引時間中のアップダウンを取りに行くようなトレードをするとですね、ちょっとこう難しくなってきているということで、その先物とかに関係のないもので売買した方がいいような場面かもしれないですよね。で、そうなると日経平均に対応されてない銘柄がいいんじゃないかとかですね、はい、あとトピックスのウェイトの低い銘柄、つまり時価総額が小さいような株がいいんじゃないかというような、環境ではあるかなと思いますね。中小型とかってことですよね。そうですね、そういうものとか、あと先日30連投したという東証2部指数ありましたけども、東証2部の銘柄とかですかね。で、上昇トレンドが続いているとすれば、こういう先物に翻弄されないタイプの銘柄が良いのかなということで、昨日の新高値銘柄なんか見てもですね、そういうような顔ぶれの銘柄が多いというのが特徴にもなってますね。ただ今年に入ってその東証2部指数も30連投とか記録を作ってしまいましたし、結構注目されてきているので上がっているものも多いですよね。ここからどうやって選んでいけばいいんでしょうか。そうですね、今月3月に入ってますんでですね、3月といえば日本の決算期末が集中する月ということで、はい、投資家の目線で言えば、つまりは期末の配当とか優待が集中する月になるということですよね。で、普通ですけども、普通に高配当株がいいんじゃないかという目線ですよね。はい、で、昨日なんかサンマルクホールディングス、増配で大きく上昇してましたけども、一昨日も IHI という企業が増配で上昇と、で増配が多くなっていると。実際、日経新聞のですね、29日の朝刊にですね、配当3年ぶり高水準という、特集がありましてですね、はい、すごいんですよね。減配でも増益する会社があると、日産、ホンダも含めてですね。で、現役でも配当を維持する会社があると、武田も配当維持と。で、増配すれば、業績好調なら増配するということで、小松とかも上がっているんですけども、日本の企業、その株主還元やるだけやると。